つもどりです。どうぞ。お待たせしました。はい、どうぞ。いらっしゃいませ。どうぞ。ちなみに毎日来てますよ。来れる時も昼も来て。めっちゃうまいっすね。全然もう最初売れなくて1時間に1人も来ないなんてもうしょっちゅうそこからもう毎日のように味変えたりお客さんとかそうやってアドバイスくれて運が良かったですよね。もうずーっと死にかけまで行くんだけど死にはしないみたいな。作り続けたし、なんならレコーディングの最中2時間くらい。今2時仕込み開始で、1日どういう生活リズムになってるんですか？ 7時とかですね、全部。夜。はい。営業中はもう最後までおられる。あ、いますいます。はい。俺子供2人いるんですけど、子供より寝るの早いって俺の方が。こういうのですよ。スープはずーっと継ぎ足しなんで呼び戻しっつって作り続けてる感じなんで毎日このメインのスープにここからどんどん足していくって感じですね。朝からこれが今焼いてる状態。まあ全然焼き上がってるんですずーっと何年も支えていただいてるもう大常連のツートップのちなみに毎日来てますよ。来れる時も昼も来て。3年4年ぐらいかな。値段もほらすごい安いし、トッピングとかもね、もう50円の世界ですからね。50円100円で何食べても美味しいし、最高ですよね。最後です。もう感覚わかんないから26今日暑いから大丈夫。作り続けたし、なんならレコーディングの最中2時間くらい止めて歌詞を本当に書き続けたりとかもしたから、本当に。
ございます。こっから順番に。いらっしゃいませ。キムさん、メニューご覧になりますか。はい。また後でご注文ください。いらっしゃいませ。だけど一緒だよね。はい、どうもありがとうございます。はい。ラーメン。ネギちゃん2つに。はい。これ朝飯。朝飯かパンだ。ラーメン。じゃあラーメン。ラーメン。いつも通り。はい、いつも通りです。はい、はい、ごちそうさまでした。どうぞ。お待たせしました。癖になっちゃって美味しいですよね。美味しいですね。僕はね、ここね、スープにハマったんですよ。僕はもう本当に熱々のやつが食えるんで。チャーシューなんてもうほんと抜群、なんでも抜群ですよね。肉のせライスと小ライスに、細切れチャーシューと、あとネギです。もう素朴にうまいです。本当に。いや、そうぜひ。ありがとうございます。ごちそうさまでした。ありがとうございます。ありがとうございます。おはようございます。でした。また、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ちょうど仕事終わりがこのタイミングで、5回目ぐらいで来てて、結構ラーメン行かれるんですか？まあ何軒か、でもやっぱりここが一番美味しいです。ありがとうございます。看板さん。はい。肉バスです。はい。お待たせしました。はい、ごちそうさまに。ありがとうございます。はい、じゃあ、順番に行くよ。開けないですね。3回、4回目ぐらいですか。川崎なんで、ちょっと遠いですけど、この時間からやってるのがやっぱ熱いっす。チャーシューがうまいっすよね。チャーシュー超うまい。
いらっしゃいませ。お疲れ様です。お待たせしました。はい、あずさみしラーメンです。はい、お待たせしました。ご提算その後、同じご案内しますので。はい、1600して。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。たまにですけど、そう仕事、夜勤終わりとかに来て、やっぱこの時間からやってる家系ラーメンってあんまないんで、始発出て食べてる人も結構いるみたいで、スープとかも美味しいですし、おすすめです。はい。で俺家系修行したことないんですよ。豚骨ラーメン屋さんやってたんですけど、独自な感じでやっちゃってるんで、どっちかっていうとこう熟成した出汁を取り切る感じでやってるんで。最中2時間ぐらい止めて串を本当に書き続けたりとかもしたから。大丈夫いいよ大丈夫。昼飯からです。そうだね。ネギラーメン。そうだね。昼飯でーす。お待たせしました。お疲れ様です。昼飯だってお待たせしました。ありがとうございました。ありがとうございました。1名さん、はい、すいません。いらっしゃいませ。福野です。はい、ハメさん、なりまして。花火です。ありがとうございます。ごめん、向こうからください。セット1個で学生だよね。先ごめん、今度5番に入れて。3名さん、先頭の方5番に。ネギ中、6、7番さんネギ中、どっちがいい？ネギラーメン準備です。はい、のりラーメン。お待たせしました。はい、どうぞ。いらっしゃいませ。
僕はほんと3年ぶりぐらいですね。やっぱうまい。僕はネギラーメンの中ですね。僕は海苔で。海苔が。家系を海苔で足さなきゃいけないよ。美味しいよね。すごく美味しそうに自覚はあります。ありがとうございます。ぜひ。ありがとうございます。ネギとかなかった。はい、チャーシューが中割りで。はい、お待たせしました。あ、もう一回。昼飯だ。ネギミックス。いちごですね。ネギチャーシュー、キャベツで、固め飴です。お疲れ様です。チャータマ2つ。はい。九十ネギと玉ねぎ。ありがとうございます。チャータマです。お待たせしました。めっちゃうまいっす。東京から来てくれてる大好きな人も結構遠いところから、ね、来てくれる人多いですよ。いつも通りです。どうぞ。お待たせしました。何回も来られてるんですか？週2とか3とか、どういうところが好きですか？お肉ですね、チャーシューですね。すごく乗っけられてましたもんね。そうです、いつもあれで、チャーシューがやっぱスープと絡むとすごい美味しいんで、麺が進みますね。すいません、ありがとうございます。大丈夫です、そんなです。今日の野菜、一応、
今まで営業してての最高杯数みたいな。244とかそのぐらいですね。204、はい。うち6席だけなんで、それぐらいがマックスですかね。全然もう最初売れなくて、こんな過酷な人生あんのかよってぐらいなんか地獄みたいな生活してましたけど、今、1時間で売るお客さんの人数が1日の人数とかでした、昔は。ラーメン屋でずっと修行してたんですよ、20歳ぐらいから。26の時にその飲み屋出したんですけど、飲み屋やりながら、昼間ラーメン屋にしようと思って、もう1日50杯ぐらい、そう少ない杯数でやってたんですよ。で、もう結婚したのもあって、もうラーメン屋だけにしようと思って、そっちをもうやめたんですよ、飲み屋閉めて。一番最初はオープンケーキで売れるじゃないですか。だからもう3ヶ月後にはもうお客さんもう1時間に1人も来ないなんてもうしょっちゅう、向こうの時は少ない配置が安定して作れるじゃないですか。評価してくれてた人とかも、もう全然違うってもう来ないみたいになっちゃって、すげえ落ち込んで、お客さんも来ないからどんどん物も悪くなってるじゃないですか。で、ほらお金もないから、もう悪循環で、だけどまあそうじゃなくていいもの出さなきゃなみたいな感じになって、そこからもう毎日のように味変えたり、そういろんなことやって、お客さんとかもアドバイスくれるじゃないですか。そういうのちょっと参考にしていろいろ試行錯誤して、だんだんこう評価もちょっと変わってきて、でやっぱほらお客さん入るとスープとかも循環良くなるから、やっぱいいものが出てくじゃないですか。そういうなんかいろんなバランスがちょうどの波に乗ったんですね。なんかだからまあお客さんとかそうやってアドバイスくれて、嫁さんも支えてくれて今があるんですけど、だから運が良かったですよね。もうずっとやばいっていうギリギリでなんかそうやって助けられるっていうか、死にかけまで行くんだけど死にはしないみたいな。